リンダ・スコットはアメリカの女性歌手。1950年代後半から1970年代前半にかけてポップシンガーとして活躍した。リンダの最大のヒットとなったデビューシングル I've Told Every Little Star をはじめ、リンダは様々な曲で活躍した。日本では I've Told Every Little Star が TBS の番組マツコの知らない世界のテーマソングに使われている。 リンダはニューヨーククイーンズ区で生まれた。リンダが11歳の時にニュージャージー州、ついでティネックへと引っ越した。高校生の1959年、リンダはアーダーゴットフレイの CBS ラジオショーのオーディションに受かった。オーディションに受かったのをきっかけに、リンダは様々なラジオ番組でレギュラーゲストとして出演した。1961年、リンダはカナディアン。 アメリカンレコーズの楽曲スリープウォークに影響され、シングル、I've Told Every Little Star を発表した。I've Told Every Little Star のシングルが、100万ヒットを達成すると、I Don't Know Hawaii や Don't Bet Money、Honey などのレコードを売り上げた。1964年1月、リンダーの最後のチャート、Who's Been Sleeping in My Bed を売り上げた。 1965年にはスティーブ・アライモーと共演し、1967年に最後の曲、ゼイドンとノーユーを発表し、1970年にリンダは芸能界での引退を発表した。リンダのインタビューによれば、リンダはホートサム・ヒューストン、テキサス州で2年間軍の検査技師をしていたことが分かった。また、アイオワ州のキングスウェイ・クリスチャン大学や神学校で、 学位を取っていることも分かった。1973年にリンダは軍隊で知り合った人と結婚し、一人の子供を出産するも後に離婚した。ありがとうございます。